花火大会にどうやったら好きな人誘えますか？シンプルに花火大会行かない、この日あるらしいんだけど予定空いてる、いいと思います。嫌だったら断られるから大丈そう、嫌だったら断られるから大丈夫。夫。それが嫌なんだ。それが嫌なんだ。そうか。でもそこはでも前進しないと意味ないって。それは勉強と一緒。大丈夫。自分が言わなくても誰かが言うから。そう取られる方が嫌じゃない。普通に自分のスキピが他の女の子と一緒に花火大会に行ってるのを想像